悲しみの向こう、片柳宏。5月18日。見る角度。同じ花を見るにしても、どの角度から見るかによって全く違った美しさが現れます。人間を見るときもそれと同じ。視点を変え、あらゆる角度から相手を見れば、きっと違った美しさ、思いがけない良さを見つけ出せるに違いありません。